もし渡したら本当に腹が立ちますね。私たちが出演している映画ママレードボーイが公開中です。私演じるミキと吉田亮さん演じる優斗の、突然の同居生活から始まる恋にドキドキしちゃうこと間違いなしでございます。谷原さんは佐野日奈子が出てるママレードボーイ。ほっととても可愛いので、もうその2人見るキュンキュンしますので、ぜひ見てください。本日のゲスト、三浦が出演の有吉ゼミ、次週は